なんか軽い段差を乗り越えたりとか、落ちて戻った時以外になんかやっぱガコンっていう感じがするんですよね。今この振動は関係ないよね。関係ない。もっと明らかになんかガタあるような音します。今のああいう感じ。今多分、まあそっちかもしれない。ガソリン側そうですね。今のそう。これこっちね。段差だ。
あ、大丈夫です。大丈夫、俺の問題だからね。あるじゃないですか、なんかほら、ね、別に確かにオルタネとか変えたとき、あー、まあまあ別にわかんないじゃないですか。変化がねでも足回りはすごく楽しい。そうっすよ嬉しい。ちょっと楽しみですね。で、いいっすかね、とりちょっと今すぐできないから、はい来週ぐらいにはなっちゃう。あえず。はい、了解です。いいと思うんですよ。特になんかそうなんです。すごい。理由なんかありがとうございます。続けることが大事ですよ。そうですね。多分それが一番。細く長くね。で自分でマフラーをこう溶接してたんだけど、はいはいはい。溶接が下手くそってことに気づいて、まずは溶接の練習からかなっていうところで思って。ホイールかっこいいな。確かに。なかなか合わないよな。地球です。すげえ。ああ。すごいしてる。